皆さんこんにちは。本日は、青梅市長口2丁目590、明星大学青梅校、第3駐車場で行われた、青梅署、二輪車、実技教室に行ってきました。実技教室は、午前10時0分から正午までで、その前の、コース設置の様子です。本日指導してくださる、指導員の方が遊んでますね。あ、違う。間違えた。受講者の人が、転倒したり、怪我をしないように、丹念に、コースのライン取りなどを調整してくれています。やっぱり、遊んでるのかな？指導員の方、ほぼ、全員で、コースらのコース走ってます。決して遊んでるんじゃないですよね。なんか楽しそうだけど、コースの点検、ですよね。今回のコースらのコースは、バイクのハンドルをちゃんと切らないと、すぐにコースアウトしちゃいます。スピードも、かなり抑えられてる作りになってます。コースの、路面状況が、かなり悪く、浮き砂があったり、草が生えてたり、アスファルトの砂の上に、泥があったりしたりで、アクセル強く開けるとすぐに、リアタイヤが、ぐるぐる、滑っちゃいます。だから、スピードを抑えたコース作りは、理にかなってるのかな。けど、虫のバイクは、大型のスポーツツアラーで、車重270キロで、ハンドルも、ネイキッドバイクに託く、ハンドル角度も知れません。なので、このコースらのコースは、かなり、いや、非常にきついコース、なのです。一速で、アクセル開けて遠心力使って、バイク傾けて、ハンドルの切れ角度を補うしかないのですが、アクセルをカバッと開けられるスペースがないのです。だから、このコースは虫にとって非常にきついコースなのです。決して、虫が技術がなく、下手くそな言い訳じゃないんだから。言い訳に聞こえますよね。確かに、ものすごくうまいってわけでもないですが、ないですが、自信なくなってきた、わらわら。さて、それはさておき、虫にとってこの、青梅署の二輪教室は、今年初めての二輪実技教室、なのです。去年は、各警察署の二輪実技教室や、昼夜、金谷、ちょくちょく、参加、してたのですが、今年は雨で中止になったり、予定が合わなかったりして、もう、9月も終わろうとしてますが、今年、初めての実技教室なのです。だから、指導員さんたちが楽しそうに、遊んでるのを見てるだけで、あ、違う、コースの点検の走りを見てるだけで、ワクワクなのです。指導員さんたちも点検しながら、走りを楽しんでますよね。この光景を見てる受講者は、虫と同じに、指導員さんたち、楽しんでるよね、と、思ってるはず。いや、絶対思ってる。もうそろそろ、動画の終わりに近づいてきたので、最後の締め、行きますかな。この動画では、受講者の走りがないのですが、虫の別動画には去年の、走りがあったはず。よろしかったら主動画内探してみてくださいね。あえて、URL は貼りませんけど、興味があったら見てみてください。指導員さんの皆様、本日はご指導ありがとうございました。そして、最後まで、動画をご覧いただきありがとうございました。